それじゃあストレッチを始めるわ。ゆっくりとした呼吸でリラックスしながら丁寧に体を動かすのよ。普段あまり使わない筋肉をしっかりほぐしていくわね。難しい姿勢だと感じた場合は無理のない範囲で行うのよ。それじゃあ始めるわよ。はじめに肩を大きく回すわよ。前回し。背中、肩甲骨を動かしていくわね。今度は後ろ回し。繰り返すわね。前回し。後ろ回し。はい、OK よ。右手を前にして腕を上げて。全身を大きく伸ばすのよ。そのままゆっくり左右に動かすわね。動かしながら肩甲骨を上に引き上げていくわ。はい、OK よ。左手を前にして腕を上げて。全身を大きく伸ばすのよ。そのままゆっくり左右に動かすわね。動かしながら肩甲骨を上に引き上げていくわ。はい、OK よ。足を大きく広げて手を胸の前で組んで、息を吐きながら腕をまっすぐ伸ばすのよ。肩甲骨を大きく広げてね。そのまま頭を中へ入れていくわ。ゆっくり左右に動かしていくわよ。はい、OK よ。今度は手を後ろで組むわね。斜め後ろに伸ばしていくわよ。そのままキープ。肩甲骨を引き寄せて。大胸筋のストレッチよ。はい、OK よ。太ももを上げて股関節周りを動かしていくわね。上にしっかり上げていくわよ。少し斜めに広げていくわ。はい、OK よ。左手で左の足首を持って、左の太ももを伸ばしていくわよ。空いた手でバランスを取りながらキープ。はい、OK よ。次は反対、右手で右の足首を持って、右の太ももを伸ばしていくわよ。空いた手でバランスを取りながらキープ。はい、OK よ。膝に手を置いて軽く回していくわね。右回し、左回し、右回し、左回し。はい、OK よ。左足を一歩大きく下げるわ。そのまま上体を斜め前に倒すのよ。かかとを地面につけて、頭とかかとは一直線。左足のふくらはぎを伸ばしていくわ。指の付け根全体で体を支えて。足裏の測定筋膜に少し刺激を与えていくのよ。そこから左足を半歩前に出して、両膝を曲げて左足に重心を置くわね。上下に重心を移動させて、ふくらはぎの下あたりに刺激を与えるわよ。同時に足首も柔らかく動かしていくわ。はい、OK よ。足を入れ替えて、右足を一歩大きく下げるわ。そのまま上体を斜め前に倒すのよ。
かかとを地面につけて、頭とかかとは一直線。右足のふくらはぎを伸ばしていくわ。指の付け根全体で体を支えて、足裏の測定筋膜に少し刺激を与えていくのよ。そこから右足を半歩前に出して、両膝を曲げて右足に重心を置くわね。上下に重心を移動させて、ふくらはぎの下あたりに刺激を与えるわよ。同時に足首も柔らかく動かしていくわ。はい、OK よ。手首、足首、よく動かしておくのよ。今、体はポカポカしてる？もしかすると汗ばんでいるかもしれないわね。体が温まっているのは、固く縮んだ筋肉がほぐれて血流が良くなった証拠よ。汗を拭いて体を冷やしすぎないように気をつけるのよ。お疲れ様。